おはようございます。こんにちは。こんばんは。ピーちゃんです。今回は、令和元年度、点検日時試験機械制御問い1について解説します。動画の構成はこの通りです。最初の必要な知識ですが、ピーちゃん自身が後悔してしまうくらい説明しすぎてしまったため、点検参集受験者にもおすすめです。この動画を見れば、なぜカゴが回り始めるのか、誘導機の分野で出てくる滑りについてもイメージできるようになります。最終的には点検2種の問題を完全に理解できるようになっていると思いますので、ぜひ最後までご視聴ください。それではどうぞよろしくお願いいたします。早速ですが、これがカゴ型誘導電動機のカゴが回るイメージ映像となります。なぜカゴが回るのでしょうか？ちなみにこのカゴはアルミニウムのように磁石がくっつかない金属でできており、磁石に引っ張られているわけではありません。このイメージ図だけで理解できる方は天才ですね。わかりやすくするためにこのカゴを展開してはしごのような形にしてみましょう。では、このカゴをこの辺からスパッと切って広げてみます。こんな感じですね。カゴが回転するということはこの磁石を動かすとはしごも同じ方向に動くことになります。では、なぜこのような動きになるのでしょうか？このはしごが磁石に引っ張られるようにして動く理由について解説します。磁石を左方向に動かすと、この磁石より左側にある四角いエリアに入っていく磁石は増えることになります。ですので、その磁界を妨げる向きに電流を流そうという働きが生まれます。この妨げる向きというのはレンツの法則によるものですね。この電流によって発生する磁界を磁石で表したものがこちらです。上に N 極が向いている感じですね。反対に磁石よりも右側に入っていく磁束というのは減ることになります。なので今度は磁界を減らさないでくれという感じで反対方向に電流が流れようとするわけですね。この電流によって発生する磁界を磁石で表すと N 極が下向きですね。この動かしている磁石と誘導電流によって現れた磁界を表した2つの磁石ですね。こちらの関係について見てみると、右側では N 極と S 極なので引力、つまり引き合う力が働きますね。逆に左側では N 極同士なので積力、離れ合う力が働きますね。結果的にはしごは磁石に引っ張られるようにして動くというわけですね。次はフレミングの左手の法則を使ってカゴは何で回るのかを説明します。先ほどと同じように磁石を動かすと磁石より左側にある四角いエリアでは磁界が増えますので磁界はもう来るなという向きに誘導電流が流れようとします。反対に磁石より右側の四角いエリアに入っていく磁界というのは減りますので磁界をまだ行かないでくれというような向きで電流が流れようとします。去る者は追わず、来たる者は拒まずということわざがありますが、誘導電流は逆で、去るも来たるも拒むんですね。変化が嫌いなのが磁界です。ここで磁石の真下にある導体に流れる電流というのは、手前から奥に向かっていく向きです。磁石は N 極が下ですので、磁界はこのような向きですね。つまり、フレミングの左手の法則により、左の方向にはしごは力を受けるというわけですね。カゴ型誘導電動機はこのようにして回転しています。このカゴが動く原理を2パターン説明しましたが、自分が納得できる方で理解したら OK です。はい、ここまででカゴ型誘導電動機がどんな原理で回っているのかを解説しました。ここからは滑りにつながる話をしていきます。まずはこれをご覧ください。ここで磁石とはしごは同じ速度で動いていることがわかります。この時、磁石の左側にある四角いエリアに通る磁束も、右側の四角いエリアを通る磁束も変化がないことがわかります。つまり、磁石とカゴが同じ速さで動いていると、四角いエリアを通る磁束は変化しないので、はしごに電流が流れないということがわかります。はしごに電流が流れないので、はしごは力を受けません。つまり、磁石とはしごの動きは、速さが違っていないと誘導電流が流れず、力を受けないということがわかります。この時の磁石の動きとはしごの動きの差分、これが滑りとなるわけですね。カゴが回る原理について理解できたと思いますので、ここからはカゴの状態で説明します。はい、こちらが誘導電動機を正面から見た図になります。ここからは滑りの計算方法について説明します。固定子の上側の磁石と回転子の上側の導体に注目してください。問題です。
磁石とカゴは何回回っているでしょうか？正解は磁石が3回転、カゴが 2.5 回転です。この時、磁石に対してカゴは 0.5 回転滑っているということになります。この時、滑り S は3分の 0.5 で 0.1666 となります。これが滑りです。滑りについて理解いただけましたかね？ところで、この回転する磁石というのはどういう原理でそう見えるのでしょうか？次は、この回転する磁石について説明します。ここからは、なぜ外側の磁石が回っているように見えるのかについて解説します。この回転して見える磁石というのは、固定子の中にあるコイルによって作られています。例えば、このようにコイルに電流を流すと、右ネジの法則により磁界が発生します。この磁界を棒磁石で表すとこんな感じですね。では、このコイルに交流の電流を流すと磁界はどうなるでしょうか？コイルに発生する磁界はこのように変化することになります。ちなみにここに発生する磁界のことを交番磁界と言います。このコイルを電動器の固定子に配置します。こんな感じですね。このコイルにタイミングをずらして交流電流を流すと、このようにまるで磁石が回転したような磁界が発生するというわけですね。このような磁界のことを回転磁界と言います。ここからは誘導電動器を解析するために誘導電動器を回路図で表すことを考えてみます。それではまたこの交流電源一つに着目してみましょう。誘導電動器を単純に考えるとこのような構成になります。固定子巻き線と回転子、このはしごですね。これらは電気的につながっているわけではありません。固定子巻き線に流れた電気によって発生した磁界が回転子に伝わり、結果的に回転子に電気を発生させる仕組みとなっていますね。つまり磁気的につながっています。これってよく考えると変圧器に似ていますよね。ですので変圧器の透過回路を使います。こんな感じですね。変圧器と違うのは回転子が回るということです。先ほど説明したように回転子に発生する電圧は回転磁界とカゴの速度差である滑りに合わせて変化しますので滑りを使ってこのように表すことができます。ここで回路を簡単に考えられるようにするため回転子内の回路の素子を全て S で割るとこのようになります。回転子の素子をすべて S で割ったので、右側の巻き線抵抗値 S で割られる形になっているということですね。もっとわかりやすくするために、右側の回転子の回路を一次側の固定子でも扱える数字に変換して回路をつなげてみましょう。だいぶ簡単な図になりましたね。ここでプライムがついているのは一次側換算した数字となっております。一次側換算を簡単に言うと、一次側の端子に計測器を接続して、二次側の電圧、インダクタンス、抵抗を測った数字となります。この状態の回路は、素子が T 型に並んでいるので、T 型透過回路と言われたりします。ここでもっと簡単にするために、この0次回路を電源側に寄せていきましょう。こんな感じですね。0次電流 I0 は小さいので、この成分による電圧効果も小さいし、こっち側にあってもそんなに数値変わんないんじゃないっていう理由で移動させることができます。これが簡易透過回路です。先ほどと同じように回路素子が L 型に並んでいるので L 型透過回路と呼ぶこともあります。ちなみにこの0次回路は誘導器に実際にあるわけではなく渦電流損とかヒステリシス損とかをうまく表現するためにこの0次回路で表しています。最後にですね、回転子側の抵抗が滑りで割られていますが、実際に回転子の抵抗 R2' は存在します。ですので、回転子の R2' とそれ以外に分割します。そうすると、こんな感じの透過回路が出来上がります。ここで注目しておきたいのが、これは1層分の透過回路ということですね。
3層誘導電動機の場合、1次巻き線も2次巻き線も3つずつあります。電力損失を計算するときには3倍されるので、問題を解くときには十分注意してください。ここまでで誘導機の基礎を説明しました。ここからは誘導機の損失と滑りの関係について解説していきますね。ここでは誘導電動機に入力した電気エネルギーが回転エネルギーに変換されるまでに消費される電力について説明します。まず誘導電動機に入力した電力は固定巻き線に流れます。この時ジュールの法則によって電力損失が発生しますね。これは一次導損 P1C です。この後ですね、二次側の回転子に磁界を伝える際に発生する損失があります。これは鉄損 PI です。そして、二次側の回転子の導体の抵抗におけるジュール熱による損失が、二次導損 P2C です。ここまでが電気エネルギーですね。ここからは機械エネルギーになるわけですが、回転子と回転子の軸受けの摩擦による損失や、空気抵抗などによる損失があります。これは機械損と呼ばれております。ここでは PM と表現します。ここで残ったエネルギーが、回転エネルギー、電動機出力となるわけですね。ここで効率 ETA は残った回転エネルギーと一次入力になります。これですね、P1 になります。一次入力というのは電動機出力と損失になりますので、このような式が成り立つというわけですね。電検の問題では、ここの機械損を無視するケースがありますので、その際は機械的出力割る機械的出力プラスその他の損失となるわけですね。以上が誘導電動機の損失についての説明です。先ほど説明した誘導電動機の損失がこの透過回路のどの部分にあたるかを解説します。まずは誘導機に入力する電力ですね。こちらが一次入力 P1 となります。そしてこちら一次巻き線抵抗 R1 で消費される電力が一次導損 P1C です。こちらの零次コンダクタンス G0 で消費される電力が鉄損 PI ですね。そしてこちら一次側換算した二次巻き線抵抗 R2' で消費される電力が二次導損 P2C にそれぞれ対応します。そして最後に二次巻き線抵抗と分割したもう一つの抵抗における電力損失、これが機械的出力となるわけですね。ここでこの透過回路は1層分の透過回路であることに注意してください。したがって3倍してそれぞれの消費電力はこのような形で表現することができます。透過回路では電気エネルギーの解析をしますので、機械エネルギーの損失である機械損についてはこちらでは記載しておりません。誘導機における必要な知識として最後に二次入力と二次導損と機械的出力の関係を説明します。こちら結構重要なのでぜひ覚えてください。誘導機の回転子に伝わるエネルギーというのは二次導損と機械的出力の和になります。つまり分割する前の抵抗 S 分の R2' にて消費される電力が二次入力 P2 ということですね。計算すると、二次導損足す機械的出力は二次入力 P2 となるということですね。こちらは R2' が共通しているので、比で表すことができます。この二次入力の抵抗、導損の抵抗、機械的出力の抵抗ですので、これらはすべてに R2' 分の S をかけると、1対 S 対 1-S となります。つまり、二次入力と二次導損と機械的出力の関係は P2 対 P2C 対 PM イコール1対 S 対 1-S となるわけですね。こちら結構重要なので覚えておいてください。ここまでで誘導機の必要な知識の説明を終わります。早速ですね、電気二次の問題を解いていきましょう。はい、まず問題の概要を説明します。定格出力 5kW。定格電圧 200V の4極の3層加護型誘導電動機がある。この電動機を 50Hz の電源に接続して全負荷運転したとき、1分間あたりの回転速度が1440回転であり、この電動機の鉄損は 180W であった。一次巻き線の抵抗を R1、一
地磁側に換算した二次巻き線抵抗を R2 プライムとしたとき、それらの比は R2 プライム分の R1 イコール5分の2であった。簡易透過回路、つまり L 型透過回路を用いて、この電動機の次の値を求めよう。ただし、機械損は無視すると記載があるので、定格出力は機械的出力となりますね。はい。まずは、小問括弧1同期速度を求めましょう。この問題は簡単ですね。同期速度 NS は電源周波数 F と電動機の磁極数 P を用いて自式で求められる。NS イコール P 分の 120F、これは覚えておいてください。問題に 50Hz と4極と書いてありましたので答えは1500回転ですね。結果は1分間あたり1500回転となります。これは同期速度ですので固定し巻き線の回転次回の回転数になります。イメージはこんな感じですね。次に小問括弧に全負荷時の滑りを求めていきます。こちらも簡単な問題だと思います。全負荷時の滑り S は同期速度 NS、こちらは先ほど求められた1分間あたりの同期速度の回転数ですね。1500回転でした。全負荷時の回転速度 N は問題に与えられておりますので、このような形で計算することができます。したがって答え全負荷時の滑り S は 0.04 となります。こちらにね、単位パーセントという表記がないので、0.04 と書きました。小問括弧3、全負荷時の滑り周波数の回答について解説します。滑り周波数 F2 は小問括弧2で得られた滑り S を使ってこのように表現できます。滑り周波数 F1 イコール滑り S かける電源周波数 F1 ですので、答えは滑り周波数 F2 イコール 2.00Hz となります。ちなみにこの滑り周波数が何を表すかというと、こちらの回転子側に発生した起電力や電流などの周波数を表します。先ほど滑りが0の場合、時速に変化がないため、カゴ型回転子には起電力が発生しないということを説明しましたが、これはつまり、同期速度とカゴ型回転子の回転数の差分である、この滑りが時速の変化に関係する値であるということからも想像できると思います。誘導電動機の回転速度制御手法として滑り周波数制御というものもあるので、興味がある方はぜひ勉強してみてください。続きまして、小問括弧4、全負荷時のトルクについて解説します。問題文より回転子の回転速度は1分間あたり1440回転と与えられていますので、回転角速度 ω に変換します。回転角速度は1秒間に何ラジアン回転するかという指標なので60秒で割って1回転を表す 2π ラジアンをかけます。60分の 2πn と覚えてしまっても良いでしょう。そうすると答えはおよそ 150.7 ラジアン毎秒となります。したがって定格出力とトルクの角速度の関係式 P イコールタウオメガより答えを得ることができます。全負荷時のトルク、タウは約 33.2Nm となります。最後に、小問括弧5の解説ですね。全負荷時の効率は、電動機で発生する損失と定格出力を用いて、このような式で表現できますね。ここで問題文に定格出力、鉄損、機械損は与えられていますので、問題文に与えられていない一次動損 P1C と二次動損 P2C を計算する必要があります。ということで、まずは二次動損から求めていきましょう。二次動損は先ほど説明した二次入力と二次動損と機械的出力の比のうち、二次動損と定格出力の式から算出できます。二次動損 P2C はおよそ 208.333 となります。次に一次動損 P1C を求めていきましょう。その前に P1C の計算方法について簡単に解説します。まず簡易透過回路で考えていますので、このような形の簡易透過回路になりますね。ここで一次動損はこの抵抗 R1、二次動損は抵抗 R2 プライムで消費される電力を表しております。これらの抵抗にはすべて同じ電流が流れていますので、それぞれ電力損失はこの計算式で表すことができます。
問題文に R1 と R2 プライムの比は5分の2と記載がありましたので、一次動損と二次動損の関係は P2C 分の P1C イコール5分の2という関係がわかります。したがって一次動損 P1C は二次動損を使って求めることができ、およそ 83.3W となるわけですね。はい、ここまでで全負荷時の効率 ETA を求めるために必要な値が全て揃いましたので、誘導器の全負荷時の効率 ETA は数値を代入して約 91.4% となります。令和元年度電気研修二次試験機械制御等1の解説は以上となります。参考までに P ちゃんの回答を載せておきます。こちらが電気技術者試験センターの回答です。はい、最後にまとめです。この動画では最初にカゴ型回転子が回り出す原理について解説し、誘導器に出てくる滑りについて、3つ目に磁場が回転しているように見える回転磁界について解説しました。4つ目に簡易透過回路の成り立ちですね。5つ目に誘導器のエネルギーの流れですね。そして損失との関係についても説明しました。そしてこちらですね、二次入力と二次動損と機械的出力の関係性ですね。こちらもぜひ覚えておいてください。最後にですね、令和元年度電研22次試験機械制御等1について解説しました。概要欄とコメント欄に動画の目次を記載しますので、勉強に役立てていただけたら嬉しいです。最後にこんなこと言うのもなんですが、誘導器の加工型回転子が磁石に変わったらどうなるでしょうか。誘導器の回転子の部分を磁石に変えると、この磁石は回転磁界にくっつくようにして回転するため、滑りがなくなってしまいますね。そうですね、これがつまり同機器です。同機器と誘導器の関係性についても関連付けて考えると勉強になると思います。最後に注意事項です。この動画で使用したアニメーションはすべてイメージ映像となります。したがって誘導器の原理を理解するのにはだいぶ役に立ちますが、場合によってはこのアニメーションでは説明できない事象もあると思います。あとですね、Pちゃんは電気の素人ですので、間違ったことを自信満々に言ってる場合があります。ですので、その場合は、コメント欄でご指導していただけると大変助かります。最後にですね、P チャンネルの動画を紹介させてください。P チャンネルでは初心者向けの電気学習動画や電柱解説シリーズがあります。その他にも、ラプラス変換シリーズや電検シリーズも用意しておりますので、ぜひチャンネル登録もお願いします。Twitter と Instagram もやっております。フォローしてくれると喜びます。以上ですね、最後までご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録もぜひお願いします。